はい、時刻は3時34分を回りました。この時間は FM ギノワンより、お天気と道路交通情報をお伝えします。まず本日26日、南東の風のち北東の風晴れ、ところにより昼過ぎから夕方雨、波 1.5メートル、うねりを伴う予報です。この後の降水確率は18時までが 20%、 18時から24時までが 10% となっております。日中の最高気温は31度の予報です。続いて明日27日、東の風晴れ、波 1.5メートル、うねりを伴う予報です。降水確率は終日 10% の予報です。朝の最低気温は25度、日中の最低気温は30度となっております。沖縄地方は高気圧に覆われて概ね晴れており、にわか雨のところがあります。沖縄地方では26日は高温が予想され、熱中症など健康管理に注意してください。続いて道路交通情報をお伝えします。まずはじめに、沖縄自動車道からお伝えします。沖縄自動車道現在、下り沖縄南インターチェンジで故障車が止まっているようです。運転される方は前方に気をつけて運転をしてください。そして、上り巨大インターチェンジ付近から宜野座インターチェンジ付近、こちらは工事規制となっております。追い越し車線が規制されておりますので、通行の際はご注意ください。そして下り宜野座インターチェンジ付近から巨大インターチェンジ付近、こちらも工事規制となっております。追い越し車線が規制されております。そして近インターチェンジ下り、こちらも追い越し車線が規制されておりますのでご注意ください。続いて上り、石川インターチェンジ付近、こちらも工事規制となっております。追い越し車線が規制中です。続いて下り、那覇インターチェンジから西原インターチェンジまで、こちらも工事規制中となっております。前方にご注意して運転してください。続いて宜野湾市内の交通情報をお伝えします。王者の交差点から伊佐行きが、現在渋滞が発生しております。その他のところでは、渋滞は見られません。現在スムーズに流れているようです。今日もドライバーの皆さんは安全運転でお願いします。以上、お天気と道路交通情報をお伝えしました。それではここで一曲お届けします。リップスライムでワン。シグナさん、ありがとうございます。お茶いただきました。サザンブリーズ後半戦になっております。今日はね、一人でちょっとバタバタと頑張っておりますが、今日もね、まだね、多分体感で31度ぐらいあるんですよ。この海がめっちゃ暑いです。あのね、トロピカルビーチはまだまだ遊んでらっしゃる方がすごい多くて、すごい際どい水着のお姉さんがいたりします。もうね、あ、そうそう、今日のテーマがハロウィンコスプレなんですけど、もうね際どい水着がコスプレみたいな感じに見えてきてしまってしょうがないんですけど、もうね、来週の月曜日、
までですね、こちらから放送するのは31日までです。機材を運んでくるのは大変なんですけど、ちょっと寂しくなりますよね、海見ながらの放送じゃなくなるのは。今日のテーマはハロウィンのコスプレということでお届けしております。メールもたくさんお待ちしてます。はい、時刻は3時42分を回りました。この時間は FM ギノワンよりスザンブリーズをお届けしております。さあ今日のテーマ、皆さん今日のテーマはですね、ハロウィンコスプレということです。もうハロウィン市場はですね、この4年間でもう急激に伸びているっていうのをご存知ですか。もうあのバレンタインをね、抜いてハロウィンの方が今盛り上がってるっていうことなんですけども、もうね、あのクリスマス市場よりちょっとでかくなってきそうな勢いらしいですね。で、盛り上がりがもう年々すごいんですけど、皆さんハロウィンって31日コスプレしたりなんかしますか？どうでしょう。もう昨日だったかな、昨日夜の番組のパーソナリティさんがコスプレをしたりとか、先週ねモーニングエイトのみきちゃんがコスプレしてたりとかあったみたいなんですけどね。今日ツイキャスで先ほどコメントいただいたんですけど、 AKB ファーさん、みぎちゃん仮装はって聞かれましたけど、私はしておりませんすいませんまだだって早くないですか。ちょっと本番当日にしましょうよね。
ということで皆さん、コスプレはしますかっていうことで、募集をしております。メールが届いておりますので紹介しましょう。こちら、メグチュエコザイルダスよ。ハロウィンコスプレね。自分はコスプレという名の女装を結婚式の余興でしたぐらいだな。もしハロウィンコスプレするなら、狼男やりたいな。メグは小悪魔か、口裂けナースが似合いそうだね。じゃあ、後からやーといただきました。エコザイルさん、ありがとうございます。女装したんですか？めっちゃ面白い。でも、エコザイルさんね、足が細いから似合いそう。女装で、何の格好したんでしょうか？教えてください。そうなんだ。狼男もやりたいなっていう願望があるみたいです。私小悪魔か口裂けナース、最近あれですよね、ゾンビだったりとか、こうちょっと傷ついた感じのメイクが流行ってますよね。ちょっと前ぐらいから何なんでしょう。なんかハロウィンってさ、やっぱり子供が元はちっちゃい子供たちがトリックアトリートって言って、ちょっと可愛いお化けの格好をしてお菓子をねもらいに行くっていうのがハロウィンだったじゃないですか。もう最近もう大人の遊びになってきてしまって、すっごいセクシーな服装をしてたりとか、あとゾンビの格好をしてたりとか多いですよね。これはちょっとどうなんだっていうふうに私は思ってますが、皆さんどうですか？今、ツイキャスの方にコメントいただいてます。じゃなくない、 AKB ファンさん、コスプレは女装しようかいな、わら。AKB さんもほら女装したいって言ってる。エコさんと一緒ですよ。なんかね、最近のコスプレが何が人気なんかね、ちょっと調べました。男性はやっぱりドラゴンボールの悟空が人気らしいです、いつまでもね。あと2位はカーボーイ、3位がトイストーリーのウッディ。2位と3位の違いがあんまりないんですけど。そして4位がミニオン。ミニオンって可愛いですよね。ミニオンの黄色い格好してね、オーバーオール着てみたいな感じでしょうか。そしてピーターパン、あとはポケモンのサトシとかが今年の流行らしいです。あと女性の方は、1位がやっぱり今年ねポケモン GO 流行りましたから、ピカチュウ、ピカチュウが流行っているみたいです。しかもピカチュウね、着ぐるみを着るんじゃなくて、ちょっとセクシーなピカチュウが流行ってます。お腹が出てたりとか。で、2位が、これは、リオオリンピックの流行りでしょうか。マリオが流行ってるらしいですね。そして、第3位が、映画のスーサイドスクワットに出てくる女の子、ハーレークイーン。流行ってますね。ツインテールの女の子です。あとは、その3つぐらいしか載ってなかったんですけど、あと今年来るかなと思ったのが、君の名はのヒロインのみつはちゃんの髪型、リボンで、赤いリボンでくくる、三つ編みをキュッてくくるね、髪型、徐々に流行ってきてるみたいなんですよ。あれちょっとね、やりたいな、みたいなね。いそうじゃないですか、みつはちゃん。そんな感じで、ハロウィンパーティーにはね、こういった仮装が今年流行るらしいです。あとカップルでやるんだったら、女の子がピカチュウ、男の子がサトシみたいな、そういったペアの組み合わせも流行るらしいですよ。皆さんぜひやってみてはいかがでしょうか。コメント来てます。シグナさん、仮装した経験まだないですね。何が似合うかなって来てます。そうか、ないですか？なんか沖縄にいると、やっぱり基地が近いので、
ハロウィンのイベントとかすごいあるじゃないですか。なんか大阪にいた時よりイベント、ハロウィンイベントめっちゃ多いなと思うんですけど、そういった機会にちょっと今年セミナーさん参加されてみてはいかがでしょうか。もうね、準備とか大変なんですけど、もう参加してしまえばすごい楽しいと思いますよ。私は最近は参加はしてないですけど、ちょっと数年前は自分で企画してお菓子いっぱい作ってハロウィンパーティーしましたね、友達と。コメント来てます。え、キミホンさん、マイコハンになりますって、めっちゃいいじゃないですか。白塗りですか。白塗りしてマイコハンだ、いいじゃないですか。いいですね。なんかその日だけこう仮装して違う自分になって羽目を外せるっていうのがこのハロウィンの醍醐味なんでしょうね。さあ、そんなことで時間がだいぶなくなってきてしまいましたので、さあここで、FM ギノワンからのお知らせを少しさせていただきたいと思います。すいません、時間がギリギリになってしまいました。ひまりちゃん募金、ずっと募集していたんですけれども、ひまりちゃん募金、集まってちょうど昨日、渡米されたということで、よかったですね。拡張型心筋症と戦っている森川ひまりちゃんがアメリカへ出発しました。ひまりちゃんを救うための募金にご協力いただきまして、ありがとうございました。元気になって帰ってきてほしいですね。そして、もう一つお知らせです。宜野湾警察署より交通安全のお知らせです。現在、宜野湾警察署管内では交通事故、交通死亡事故が多発しております。特に道路横断中に、歩行者がはねられるという死亡事故が増えてきています。運転手の皆さん、一瞬の気の緩みが大事故を招きます。運転中の携帯電話の使用、カーナビ、オーディオの操作、脇見運転はやめましょう。夕暮れ時は早めにライトを点灯して、相手からよく見えるようにしましょう。また、見通しの悪い交差点では必ず停止して、左右の安全をよく確かめましょう。飲酒運転は犯罪です。少しだから大丈夫、一晩寝たから大丈夫では通りません。歩行者の皆さんは、特にお年寄りの皆さん、朝の薄暗い時間や夕暮れ時、夜間外出するときは明るい服装や反射材を身につけて、事故に遭わないようにしましょう。交通安全は家庭からを合言葉に、お出かけの際は車に気をつけての一言を掛け合いましょう。交通ルール、守るあなたが守られるを合言葉に、宜野湾市民の力で交通事故をなくし、安心で安全に暮らせる寝たての町、宜野湾市にしましょう。以上、宜野湾警察署より交通安全のお知らせでした。そしてもう一つ、羽衣パークマネジメントにお知らせです。トロピカルビーチのビューティーヨガ開催のお知らせです。開催日時が11月19日土曜日16時から17時、受付が15時半からとなっております。こちらは、トロピカルビーチの出島で行われるビューティーヨガです。参加費が1000円、保険料を含みます。定員が60名、持ち物がヨガマット。雨天は中止になります。詳しくは宜野湾海浜公園ホームページ、または Facebook にてお知らせします。お問い合わせは宜野湾市立体育館 098-897-2751。こちらの申し込み方法ですが、こちらの体育館にお問い合わせいただくか、体育館窓口に直接お申し込みにお越しください。ぜひお気軽にお越しください。そして、もう一つ、キッズウォータープログラムのお知らせです。
2016キッズウォータープログラムを開催します。次回の日時が11月23日水曜日となっております。キッズウォータープログラムでは海という自然の遊び場を最大限に生かし、溺れないため、事故に遭わないためにはどうしたらいいのか、子どもたちが自身で考える能力を養うプログラムです。ぜひご参加ください。受付はトロピカルビーチ内の売店入り口にあります。申し込み用紙でお申し込みください。詳しくは羽衣パークマネジメント 098-890-0881 までお願いします。以上、お知らせでした。さあ、今日もトロピカルビーチの方から放送してまいりましたが、こちらからのトロピカルビーチからのブース放送は、今月末10月31日までとなりますので、私の担当、水曜日の担当は今日で最後になってしまうんですね。こっちまで来るのは機材を運んだりとかいろいろと大変でしたが、こういった海を目の前にして、こう季節を感じながらラジオの放送ができるっていうね、貴重な体験をさせていただきました。なんかなくなるとちょっとね寂しいですよね。まだあと、月曜日まで何日かあるので、ぜひ皆さん、明日からのサザンブリーズもお楽しみにということで、来週からは、ヘムギノワン、キーマにあるスタジオの方からお届けしたいと思います。さあ、今日もありがとうございました。もう時間が迫ってきましたね。それでは、今日の担当は、ヘムギノワン、今にすめぐみがお届けしました。ありがとうございました。ありがとうございます。仮装何に合いますかね。ゆかりんは小悪魔になってもらって、言っときますね。ゆかりちゃん31日の担当なのでお楽しみに。ありがとうございました。お疲れ様でした。
はい、時刻は3時34分を回りました。この時間は FM ギナワンより、お天気と道路交通情報をお伝えします。まず本日26日、南東の風のち北東の風晴れ、ところにより昼過ぎから夕方雨、波 1.5メートル、うねりを伴う予報です。この後の降水確率は18時までが 20%、 18時から24時までが 10% となっております。日中の最高気温は31度の予報です。続いて明日27日、東の風晴れ、波 1.5メートル、うねりを伴う予報です。降水確率は終日 10% の予報です。朝の最低気温は25度、日中の最低気温は30度となっております。沖縄地方は高気圧に覆われて概ね晴れており、にわか雨のところがあります。沖縄地方では26日は高温が予想され、熱中症など健康管理に注意してください。続いて道路交通情報をお伝えします。まずはじめに、沖縄自動車道からお伝えします。沖縄自動車道現在、下り沖縄南インターチェンジで故障車が止まっているようです。運転される方は前方に気をつけて運転をしてください。そして、上り巨大インターチェンジ付近から宜野座インターチェンジ付近、こちらは工事規制となっております。追い越し車線が規制されておりますので、通行の際はご注意ください。そして下り、宜野座インターチェンジ付近から巨大インターチェンジ付近、こちらも工事規制となっております。追い越し車線が規制されております。そして近インターチェンジ下り、こちらも追い越し車線が規制されておりますので、ご注意ください。続いて上り、石川インターチェンジ付近、こちらも工事規制となっております。追い越し車線が規制中です。続いて下り、那覇インターチェンジから西原インターチェンジまで、こちらも工事規制中となっております。前方にご注意して運転してください。続いて宜野湾市内の交通情報をお伝えします。王者の交差点から伊佐行きが、現在渋滞が発生しております。その他のところでは、渋滞は見られません。現在スムーズに流れているようです。今日もドライバーの皆さんは安全運転でお願いします。以上、お天気と道路交通情報をお伝えしました。それではここで一曲お届けします。リップスライムでワン。シグナさん、ありがとうございます。お茶いただきました。サザンブリーズ後半戦になっております。今日はね、一人でちょっとバタバタと頑張っておりますが、今日もね、まだね、多分体感で31度ぐらいあるんですよ。この海がめっちゃ暑いです。あのね、トロピカルビーチはまだまだ遊んでらっしゃる方がすごい多くて、すごい際どい水着のお姉さんがいたりします。もうね、あ、そうそう、今日のテーマがハロウィンコスプレなんですけど、もうね際どい水着がコスプレみたいな感じに見えてきてしまってしょうがないんですけど、もうね、来週の月曜日
までですね、こちらから放送するのは31日までです。機材を運んでくるのは大変なんですけど、ちょっと寂しくなりますよね、海見ながらの放送じゃなくなるのは。今日のテーマはハロウィンのコスプレということでお届けしております。メールもたくさんお待ちしてます。はい、時刻は3時42分を回りました。この時間は FM ギノワンよりサザンブリーズをお届けしております。さあ今日のテーマ、皆さん今日のテーマはですね、ハロウィンコスプレということです。もうハロウィン市場はですね、この4年間でもう急激に伸びているっていうのをご存知ですか。もうあのバレンタインをね抜いてハロウィンの方が今盛り上がってるっていうことなんですけども、もうねあのクリスマス市場よりちょっとでかくなってきそうな勢いらしいですね。で盛り上がりがもう年々すごいんですけど、皆さんハロウィンって31日コスプレしたりなんかしますか？どうでしょう。もう昨日だったかな？昨日、夜の番組のパーソナリティさんがコスプレをしたりとか、先週ね、モーニングエイトのみゆきちゃんがコスプレしてたりとか、あったみたいなんですけど、ねえ、今日、ツイキャスで先ほどコメントいただいたんですけど、AKB ファーさん、メグタン仮装はって聞かれましたけど、私はしておりません。すいません。まだだって早くないですか？ちょっと、本番当日にしましょうよ。ね。
ということで皆さん、コスプレはしますかっていうことで、募集をしております。メールが届いておりますので紹介しましょう。こちら、メグチュエコザイルダスよ。ハロウィンコスプレね。自分はコスプレという名の女装を結婚式の余興でしたぐらいだな。もしハロウィンコスプレするなら、狼男やりたいな。メグは小悪魔か、口裂けナースが似合いそうだね。じゃあ、後からやー、といただきました。エコザイルさん、ありがとうございます。女装したんですか？めっちゃ面白い。でも、エコザイルさんね、足が、細いから、似合いそう。女装で、何の格好したんでしょうか？教えてください。そうなんだ。狼男もやりたいなっていう願望があるみたいです。私小悪魔か口裂けナース？最近あれですよね、ゾンビだったりとか、こう、ちょっと傷ついた感じのメイクが流行ってますよね。ちょっと前ぐらいから。何なんでしょう。なんかハロウィンってさ、やっぱり、子供が、元はちっちゃい子供たちがトリックアトリートって言って、ちょっと可愛いお化けの格好をして、お菓子をね、もらいに行くっていうのがハロウィンだったじゃないですか。もう最近もう大人の遊びになってきてしまって、すっごいセクシーな服装をしてたりとか、あとゾンビの格好をしてたりとか多いですよね。これはちょっとどうなんだっていうふうに私は思ってますが、皆さんどうですか？今、ツイキャスの方にコメントいただいてます。じゃらくな AKB ファンさん、コスプレは女装しようかいな、わらAKB さんもほら女装したいって言ってるエコさんと一緒ですよなんかね、最近のコスプレが何が人気なんかね、ちょっと調べました。男性はやっぱりドラゴンボールの悟空が人気らしいです、いつまでもね。あと2位はカウボーイ、3位がトイストーリーのウッディ。2位と3位の違いがあんまりないんですけどそして4位がミニオン。ミニオンって可愛いですよね。ミニオンの黄色い格好してね、オーバーオール着てみたいな感じでしょうか。そしてピーターパン、あとはポケモンのサトシとかが今年の流行らしいです。あと女性の方は、1位がやっぱり今年ね、ポケモン GO 流行りましたから、ピカチュウ、ピカチュウが流行っているみたいです。しかもピカチュウね、着ぐるみを着るんじゃなくて、ちょっとセクシーなピカチュウが流行ってます。お腹が出てたりとかで、2位が、これはリオオリンピックの流行りでしょうか、マリオが流行ってるらしいですね。そして第3位が、映画のスーサイドスクワットに出てくる女の子ハーレークイーン、流行ってますね。ツインテールの女の子です。あとはその3つぐらいしか載ってなかったんですけど、あと今年来るかなと思ったのが、君の名はのヒロインのみつはちゃんの髪型、リボンで、赤いリボンでくくる、三つ編みをキュッてくくるね、あの髪型、徐々に流行ってきてるみたいなんですよ。あれちょっとね、やりたいな、みたいなね。いそうじゃないですか、みつはちゃん。そんな感じで、ハロウィンパーティーにはね、こういった仮装が今年流行るらしいです。あとカップルでやるんだったら、女の子がピカチュウ、男の子がサトシみたいな、そういったペアの組み合わせも流行るらしいですよ。皆さんぜひ、やってみてはいかがでしょうか。コメント来てます。シグナさん。仮装した経験まだないですね。何が似合うかなって来てます。そっか、ないですか？なんか沖縄にいると、やっぱり基地が近いので、
ハロウィンのイベントとかすごいあるじゃないですか。なんか大阪にいた時よりイベント、ハロウィンイベントめっちゃ多いなと思うんですけど、そういった機会にちょっと今年、志村さん参加されてみてはいかがでしょうか。もうね、準備とか大変なんですけど、もう参加してしまえばすごい楽しいと思いますよ。私は最近は参加はしてないですけど、ちょっと数年前は自分で企画してお菓子いっぱい作ってハロウィンパーティーしましたね、友達と。コメント来てます。ゆきみほさん、マイコハンになりますって、めっちゃいいじゃないですか。白塗りですか。白塗りして舞妓ハンだ。いいじゃないですか。いいですね。なんかその日だけこう、仮装して違う自分になって羽目を外せるっていうのがこのハロウィンの醍醐味なんでしょうね。さあ、そんなことで時間がだいぶなくなってきてしまいましたので、さあここで、FM ギノワンからのお知らせを少しさせていただきたいと思います。すいません、時間がギリギリになってしまいました。ひまりちゃん募金、ずっと募集していたんですけれども、ひまりちゃん募金、集まってちょうど昨日渡米されたということで、よかったですね。拡張型心筋症と戦っている森川ひまりちゃんがアメリカへ出発しました。ひまりちゃんを救うための募金にご協力いただきまして、ありがとうございました。元気になって帰ってきてほしいですね。そして、もう一つお知らせです。宜野湾警察署より交通安全のお知らせです。現在、宜野湾警察署管内では交通事故、交通死亡事故が多発しております。特に道路横断中に、歩行者がはねられるという死亡事故が増えてきています。運転手の皆さん、一瞬の気の緩みが大事故を招きます。運転中の携帯電話の使用、カーナビ、オーディオの操作、脇見運転はやめましょう。夕暮れ時は早めにライトを点灯して、相手からよく見えるようにしましょう。また、見通しの悪い交差点では必ず停止して、左右の安全をよく確かめましょう。飲酒運転は犯罪です。少しだから大丈夫、一晩寝たから大丈夫では通りません。歩行者の皆さんは、特にお年寄りの皆さん、朝の薄暗い時間や夕暮れ時、夜間外出するときは明るい服装や反射材を身につけて、事故に遭わないようにしましょう。交通安全は家庭からを合言葉に、お出かけの際は車に気をつけての一言を掛け合いましょう。交通ルール、守るあなたが守られるを合言葉に、宜野湾市民の力で交通事故をなくし、安心で安全に暮らせる寝立ての町、宜野湾市にしましょう。以上、宜野湾警察署より交通安全のお知らせでした。そしてもう一つ、歯車パークマネジメントよりお知らせです。トロピカルビーチのビューティーヨガ開催のお知らせです。開催日時が11月19日土曜日16時から17時、受付が15時半からとなっております。こちらは、トロピカルビーチの出島で行われるビューティーヨガです。参加費が1000円、保険料を含みます。定員が60名、持ち物がヨガマット。雨天は中止になります。詳しくは宜野湾海浜公園ホームページ、または Facebook にてお知らせします。お問い合わせは宜野湾市立体育館 098-897-2751。こちらの申し込み方法ですが、こちらの体育館にお問い合わせいただくか、体育館窓口に直接お申し込みにお越しください。ぜひお気軽にお越しください。そして、もう一つ、キッズウォータープログラムのお知らせです。
2016キッズウォータープログラムを開催します。次回の日時が11月23日水曜日となっております。キッズウォータープログラムでは、海という自然の遊び場を最大限に活かし、溺れないため、事故に遭わないためにはどうしたらいいのか、子どもたちが自身で考える能力を養うプログラムです。ぜひご参加ください。受付はトロピカルビーチ内の売店入り口にあります。申し込み用紙でお申し込みください。詳しくは、はごろもパークマネジメント098-890-0881 までお願いします。以上、お知らせでした。さあ、今日もトロピカルビーチの方から放送してまいりましたが、こちらからのトロピカルビーチからのブース放送は、今月末10月31日までとなりますので、私の担当、水曜日の担当は今日で最後になってしまうんですね。こっちまで来るのは機材を運んだりとかいろいろと大変でしたが、こういった海を目の前にしてこう季節を感じながらラジオの放送ができるっていうね、貴重な体験をさせていただきました。なんかなくなるとちょっとね寂しいですよね。まだあと、月曜日まで何日かあるので、ぜひ皆さん明日からのサザンブリーズもお楽しみにということで、来週からは、ヘムギノワンキーマにあるスタジオの方からお届けしたいと思います。さあ今日もありがとうございました。もう時間が迫ってきましたね。それでは今日の担当は FM ギノワン今にすめぐみがお届けしました。ありがとうございました。ありがとうございます。仮装何に合いますかね。ゆかりんは小悪魔になってもらって、言っときますね。ゆかりちゃん31日の担当なのでお楽しみに。ありがとうございました。お疲れ様でした。